好笑。こんにちは。こんにちは。丸ごって書いたお店がありますね。丸ごさんっていう会社は倉敷の会社で、日本で一番最初に地下食べに行った会社なんですが、中入ったらね、温度服いっぱい売ってるけど、そこ写真出てますけど、その温度服も全部親指が離れてる。旅みたいな温度服でね。过哎，可以，看一下桥下。真的。互相拍。ここにある松